こんにちは、あやはれです。今日はコメントでよくいただく質問に回答します。過去2回こういった Q&A の動画を出させていただいたのですが、どうもカメラに向かうとうまく話せなくなるので、今回はとある日のモーニングルーティンの映像とともに Q&A をお届けします。質問ごとに概要欄からスキップできるようにしてますので活用してください。今日の動画から何か一つでも参考になることがあると嬉しいです。ダイエットを始めて運動しても食事を変えてもなかなか体重が変わらず、体型に変化もなくモチベーションが下がっています。何か原因として考えられることがありますか？アドバイスが欲しいです。痩せない原因に関しては、私自身本当にいろんなことを試して、今回10キロ減量という結果が出て初めて、これが太っている原因だったと分かってきたぐらいなので、ダイエット初期の段階で原因を特定するっていうのはかなり難しいです。なのでこれと断言してお伝えすることはできないのですが、私の経験からやってみてほしいことが2つあります。1つ目に、痩せる体の土台作りとして腸内環境を良くすることにまず注力してみてほしいです。私は今回ダイエット初期に腸内環境を整え、便秘解消に取り組んだことで、これまでより早く結果が出たと思っています。そして2つ目に、タンパク質中心の食生活にしてみること、特に魚を積極的に摂ってみてほしいです。私はパンやパスタなどの糖質中心の食事から、卵、魚、肉などのタンパク質を中心の食事バランスに変えたことで、短期間で減量することができたと思っています。なぜ便秘していると痩せられないのか、なぜタンパク質中心の食生活をすると痩せるのかについては、詳しく話すと長くなってしまうので省略しますが、気になる方は概要欄に詳しく話している動画のリンクを貼っておくのでチェックしてみてください。ご飯が大好きでやめられないのですが、それだと痩せられないでしょうか？この回答はいいえです。ご飯をしっかり食べて脂質を抑える脂質制限ダイエットや、空腹時間を一定期間作って減量する16時間ダイエットという方法もあるので、好きなものを無理に我慢するよりも白米をしっかり食べながら痩せる方法を学んで取り組むのがいいと思います。結局どのダイエット方法に取り組んでも、どれだけ自分がストレスなく継続できるかが、その後リバウンドしないためにも重要になってくるので、むしろ自分が無理しないと継続できない方法は選択しない方がいいです。私の場合はもともとご飯よりもおかずが大好きだったので、ご飯の量を減らすことに抵抗がなく、むしろおかずを我慢するより楽というタイプだったので、今のダイエット方法が合っていたのかなと思います。実際コメントを通していろんな方のお話を聞かせていただいていると、糖代謝がいい人、ご飯を食べても太らないタイプと、脂質代謝がいい人、油物を食べても太らないタイプの人がいるのかなと思っていて、こればっかりはどんなに本で勉強しても実際やってみないとわからないところがあるので、無理に好きなものを我慢してストレスをためるより、自分がこれならできそうかもと思える方法をやってみるっていうのが一番いいと思います。ダイエット中、お菓子やケーキなど好きなものを我慢するのが辛いです。そういう時はどうやって乗り越えましたか？定期的にプチチートデーを入れてストレスを発散するというのが私は一番効果的でした。乗り越えるというよりも、辛くなって限界が来る前に計画的に自分を甘やかす時間を作るというイメージです。一番過去経験して辛かったのが、もう我慢して限界になって爆発してドカ食い、食べ終わった後は罪悪感でいっぱいになって、継続力のない自分を責めて自己嫌悪してしまうという負のループに入ってしまうことです。以前の私はこれを何度も繰り返していました。これの問題点としては、突発的に食べるから後悔してしまうことで、それを最初から計画して行えば精神的にすごく楽になるし、食欲のコントロールもしやすくなります。
例えば私の場合は甘いものよりダイエット当初お酒を我慢するのが本当に辛くて、週に1回金曜日はプチチートデーとして夜に缶ビール1本飲むというのをやっていました。多分これをやってなかったら間違いなくどこかで爆発して、またいつものようにダイエットを断念していたと思います。最初はまず3日に1回は何か大好きなお菓子を1個食べていい日にするなどして、定期的にストレスを発散する時間を自分に与えてあげる。ストイックにこなせば結果が出るのではなく、今の自分と折り合いをつけながら継続できる工夫をして結果を出すことが大事だと思っています。ダイエットを始めても毎回生理が来てドカ食いしてしまい、ダイエットを諦めてしまうのですが、そういう時あやはれさんはどうしていましたか？私は生理前にどうしてもジャンクフードとかスナック菓子が食べたい時があるのですが、そういう時は今日はダイエット休息日と自分に宣言して目いっぱい好きなものを食べます。休息日なので罪悪感を一切感じる必要はなく、美味しく食べて次の日の活力にしています。ここで大事なのは、次の日にしっかり気持ちを切り替えてダイエットの食事に戻すこと。次の日の食事量を少なめにするという調整も私はしないです。私の場合、少なめに調整してしまうと結局お腹が空いてお菓子に手が伸びてしまうので、3食しっかり食事をするようにしています。これを行う時の注意点としては、休息日に買ったお菓子とかインスタント食品を家に残さないこと。家にストックしてしまうとどうしても手が伸びてしまいます。そして休息日の翌日は体重計には乗らないこと。一時的に体重が増えてしまうのですが、私の経験上食事をちゃんとその後整えていけばまた緩やかに減っていくので、わざわざ体重計に乗って自分のモチベーションを下げる必要はないと思います。短期間で痩せるとリバウンドするって聞いたのですが、あやはれさんはリバウンドしていませんか？私は今のところ一時的に 1,2 キロ増えたりとかすることはあるのですが、完全に元の体重まで戻るっていうことはないです。私の意見としては、リバウンドするかどうかはどれぐらいの期間で痩せたかより、その後どういう食生活をするかによると思います。短期間で痩せてその後食事を痩せる前の状態に戻せば当然リバウンドすると思います。私の場合は今振り返ると、10キロ減量した2ヶ月間は新しい食生活に慣らす期間、習慣化するための訓練機会のようなものに結果的になっていて、今はその時身につけた食習慣を緩く継続しているという感じなので、リバウンドせずに体重をキープできているかなと思います。あやはれさんは栄養のあるお米として玄米を食べているとのことですが、雑穀米ではなく玄米を選んでいる理由はありますが、これに関しては特にないです。たまたま私にとって身近だったのが玄米だったので玄米を食べています。食材を選ぶときに私が見ているのは、主に栄養価、特に食物繊維の量と GI 値で、同じような食品があったらできるだけ栄養価が高く GI 値が低い方を選ぶようにしています。雑穀米は私の調べた限りだと食物繊維が豊富でお腹に溜まりやすく、低 GI 食品なので玄米と同じような働きをしてくれるのかなと考えています。このあたりはある程度味の好みと食べてみての体の変化を観察して選ぶのがいいと思います。いつも買い物しているスーパーはどこですか？食品選びのこだわり、有機野菜を選ぶなどがあれば知りたいです。私はいつも最寄りの西友で買い物をしています。
一時期、栄養や食品について勉強すればするほどどんどんこだわりが強くなってしまって、スーパーだけでなくiHerbだったり Amazon だったりを活用して食品を購入してた時期もありましたが、ダイエットは結局日々の積み重ねが全てであり、自分が無理なく継続できるスタイルで取り組むべきだという結論に至ったので、基本的には最寄りのスーパーで購入できるものを選ぶようにしています。ギーやココナッツオイルなどスーパーに売っていないものは今も Amazon で購入しています。なので野菜も有機野菜だけしか選ばないではなく、食費の範囲内で国産とか無添加のものを極力選ぶようにしているというぐらいです。ありがたいことに私の最寄りの西友では産地直送コーナーみたいなエリアがあって、そこで季節の野菜はだいたい安く購入できるので、季節の野菜をいかに美味しく調理するかというところは唯一こだわっている部分かもしれません。マッサージやストレッチは毎晩されていましたか？マッサージやストレッチは継続できず、今もほぼやっていないです。本当に気が向いた時にやるぐらいで全く習慣化できていません。運動もそうですが、マッサージやストレッチもやるに越したことはないので、私も自分の課題として習慣化していきたいなと思っているところです。お仕事は何をされていますか？私は大きく分けると2つの仕事をしていて、まず1つ目が2年前まで正社員として働かせていただいてた会社のお仕事、業務委託という形で続けさせていただいています。具体的には会社で作っているアプリ開発のお手伝いをさせていただいたり、動画を作らせていただいたりしています。もう一つがこのあやはれの動画を作っていて、ありがたいことに本当にたくさんの方に見ていただけるようになり、ここ1年ぐらいで一つの仕事として取り組めるようになってきたという感じです。レシピ本を発売する予定はありますか？今のところ残念ながら特に執筆していたりということはないです。コメントでレシピ本あれば買いたいと言ってくださる方がたくさんいらっしゃって本当に嬉しいです。本当にありがとうございます。何度か出版社の方からお話をいただいて検討はずっとしているのですが、無料で情報を得られるこの時代に何をお届けしたら皆様が支払う本の料金に見合う価値が提供できるのかっていうその答えが私の中で見つからず、ずっと半年ぐらい検討しているような状態です。本を出版するならこんなことが見たいとか、もしご意見あればコメントで教えていただけるとすごく嬉しいです。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。過去に回答させていただいた質問は今回除外したため、今回の動画で知りたかったことの回答がなかった場合は概要欄に過去に回答した質問と動画の URL を記載しておくので、気になる質問があればぜひチェックしてみてください。今後もダイエットに関する質問やこんなレシピが知りたいというリクエストがあればコメントで教えてください。以上、あやはれでした。